今年はね、ここでもう一つちょっと告知させたいのが、10月ね、はい、10月1日、うちのドルフィンドルフィンのね、バードルフィンドルフィンの、周年、11周年、ね、を記念して、10月1日に、音楽祭という、はい、ドルドル音楽祭っていう、2010のね、まあ予定枠は11枠で、セッションバンドがいっぱい出て、なんかまあ5、6時間ぐらいね、飲み食べ放題みドたルドル音楽祭。いな、はい、ビュッフェみたいなお店から出してもらって、まあつまみながらね、まあ、カレーとかなんか寿司とか、寿司っていうか、まあみたいな感じのやつとか、今年は何が出るか分かんないですけど、いろんな食べ物をね、出していただいて、で、ドリンク飲み放題、月1人3500円、ね、6時間ライブが見れて、飲み食べ放題3500円という、非常にお得なイベントがございますので、皆さん、ふるってご参加ください。僕もバンド数っていうと、だいたいまあ、とこ10バンド決まってるんですけど、あとオファー待ちのとこあるんですけど、10バンド中、ですね、まあ、5バンド出ます。半分出てます。ドラムやったり、ベースやったり、まあ、最後の鳥のバンドはちょっと歌わせてもらいますけど、はい。そんな感じでやらせていただきますんで、はい。もしよかったら皆さんね、遊びに来てください。一番のこう、目玉というか、まあ、高校を見てる人たちはね、受けられたと思うんですけど、なんとアフリカの公式さんが、生放送してくれる手はずになっております。そう。なんですよ。はい。わざわざこのね、イベントをなぜこの枠で言うかというと、はい。アフリカの公式さんがね、放送してくれるんですよね。で、運営のマットゥーさんも、はい、バンドで参加してくれるということで、はい。楽しみにしてます。すごい。こんなことってあるの？っていうぐらい、あれですね。まあ、公式さんが絡んでくれるっていうのはすごい嬉しいことです。もしかしたら最後になるかもしれないので、見に来てくれたら嬉しいなと思って。はい。